今回はエンジンオイルとオイルエレメント、オイルフィルターですね。こちらの交換をしていきます。エンジンオイルとオイルエレメントは数十年おそらく交換していない可能性があったので、こちらオイルがエンジンの中をずっと循環しているので、何か汚れとかで詰まったりして故障するのが怖いので、早い段階で今回交換することにしました。今エンジンオイルを抜く作業をしておりますが、こちら最終的に車の正面から下に潜った方がエンジンオイルを抜きやすかったです。このネジを外すと、エンジンオイルが下に垂れてくるというような仕組みになっているんですけども、これ19インチの、メガネレンチですかねを使って作業をしています。注意したことは、ネジを外した瞬間にオイルが漏れてくるので、ゴム手袋をつけることと、下にオイルを受ける容器を準備していくことです。その他にはオイルを拭くためのウエストかオイル汚れを落とすパーツクリーナー等を用意しました。ネジを外すとどんどんオイルが出てきます。今動画ではオイルが出てきている状態ですね。今回の動画ではちょっと撮れなかったんですけども、例えると今出ている汚れているオイルがなんか醤油みたいな色ですかね。でサラサラしたオイルが出てきました。新品のオイルは、色で例えると、蜂蜜みたいな色をしています。はい、今エンジンオイルを抜いていますね。でエンジンオイルを抜いた後に今度はオイルエレメント、オイルフィルターの交換をしていきます。こちらちょっと暗くなっちゃったので動画は撮れなくなってしまったのですが、こちらの画像のようにすごく撮りづらい箇所にあります。あとちょっと説明しづらい箇所にオイルエレメントがついているんですが、エンジンのオルタネーターという発電機、車を発電している部品の近くにありました。オイルエレメントはこちら専用の工具を使って外していきました。外したら新品と交換していきます。オイルエレメントの交換が終わったら、今度は新しいエンジンオイルをエンジンの上側にある蓋を開けて入れていきます。僕のロードスターは NA6CE という型番で、調べてみると 3.4 リッターエンジンオイルが入るということなので、3.4 リッター測って入れていきました。はい、エンジンオイルを入れた後はエンジンをかけてしばらくアイドリングさせました。そしてオイルが漏れていないか車の下を見て確認して、特に漏れなどはなかったので、今度はエンジンを切ってオイルの量を確認します。オイルの量を確認するのは、エンジンルームを開けて、オイルがどれぐらい入っているか確認できる棒がついているので、そこを確認しました。今回はしっかり漏れていないことが確認できたので、問題なく作業が完了しました。今日ですね、このロードスターの、シートがボロボロだったんですけど、先日掃除して、新しくシートカバーっていうんですかね、Amazon で注文したので、近々こちらが届くと思うので、また動画にしたいと思います。ありがとうございました。